10月15日グランドソウルカフェガンツでライブを行うサックス奏者伊勢健二でグローリートゥーザハンズ。この番組は君の部屋をライブハウスにするミュージックビンゴ、この番組の提供はガンズミュージックエンターテインメントの提供でお届けいたします。皆さんこんばんは。こんばんは。まあ10月も10日、うん、昔は体育の日で、うん、あの運動会はだいたいこの辺にあったんですけど、あ、そうね、最近は運動会違いますね、うん、5月にあったりする。そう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 、ねえ、うん、あれなんでなんです、暑くなる前にとかさ。そういうこと、寒くなる前にとか。あ、やっぱりねえ、ねえ、いろいろあるのかな。真夏にやってたようなイメージもあるけどな、運動会も。いやいや、僕は10月のイメージ、あの早いみかん食べてたイメージ、あの青いみかん、青いみかん食べてた時期の早生みかん。そうそうそう、はい、運動会。ああ、なるほどね。まだみんな家族みんなでお弁当食べてたでしょ。ちょっと今運動会から俺も話が離れますけど、うん、その青いみかんが子供の時に食べたくて食べた、うん、わかる。うちも買ってもらえなかったから。なんで買ってもらえた、やっぱ値段が高かったんでしょ。そう、高かったんだと思う。で、大体あのね、オレンジ色したみかんを、そうそうそう、あの L とか M とかあって一箱買ってね、うん、そうそうそう、もらって。でも昔はみかんも安かったんですよ、うん、1000円ぐらいで一箱、うん、買えた買えた、何十個入りかなんて買ってましたから、うんうん、で青いやつはネットに入って5個ぐらい入ってね。でたまにお呼ばれして行った家で、うん、青いみかんが出ると、うん、ちょっと酸っぱいんだけど美味しいんですよ。もうね、よその家からの酸い匂いがするのよ、ね、あ、お金持ちの匂いがする。まあそういった意味ではやっぱりあの、まあ現在令和ですけれども、うん、僕はやっぱ昭和の時代がねいいと思う。なんかこう匂いで思い出すとかさ、ねえ、もう山の色で思い出すとかさ、ね、そうそうそう、体験しないとわからない。まあ今インターネットにキュッてやるとすぐ分かったりとかしますからね、うん、今ねちょっとね、うん、子供たちに、あ、雨の匂いしてきたから雨降るねとかって言っても分からない。うん、うんうん、確かに雨のね、雨の匂いありますよね。あのもやーっとした、ね、そうそう、もやーっとしたね、ちょっとアスファルトからこう、うん、そうそうそう、出てくるような匂い、もわっとするね、うん、あ、これ雨とか夏が来たなっていう匂いね、うん、秋が来たなっていう、ね、夕立ち来るなとかね、うん、あ、わからない、わからない、わかりませんね、うん、ちょっとそんな時代になってきましたけれどもね、うん、まあそんな感じでですね、うん、やっぱりあの歌、音楽は生が一番ですから、ね、うん、あの YouTube で見るもよし、うん、ですけどやっぱりあのそのライブハウスとかカラオケ喫茶なんかに来ていただいて、やっぱりね足元から感じる音楽の響きってね、うん、あ、大事だと思う、ね、うん、耳で感じるんじゃなくて体で感じる、うん、あ、そうそう、体感していただきたい、うんうん、まあ、芸術の秋ですので、はい、動くもよし、食べるもよし、聞くもよし、ね、ね、いろいろと皆さん楽しんでいただきたいと思います。ライブパーソナリティはガンさんとジュンと、そして、やっと間に合ったこの方です。 MC ブサイクでございます。以上のメンバーでレディオビンゴよりお届けいたします。ファックスナンバーは 0849208765、 0849208765。 ミュージックビンゴスタートです。
ジュンのジャズコレクション。このコーナーは私シンガジュンがチョイスした懐かしい曲を歌っちゃうコーナーです。よろしくお願いいたします。お願いします。本日はうちのママが愛して愛してやまない方の歌をお届けしようと思います、はい、その方の名は北島三郎さん。いやもう日本のソウルですよ。イエイ、ね、はい、それはわかります、うん、もう素晴らしい。あの、うん、ファンクラブになる前ですよ講演会に入っていたそうでございます昔はファンクラブ言うてなかったんですね講演会言うてた講演会の解放が毎日届くのが楽しみで、あ、北島三郎の今が今が分かる。もうここここ行ってきましたと、はい、でサブちゃんのオフショットとか多分あったんでしょうって、はいはいはい、うん、もう大興奮です素晴らしいそんな母のもとで育ちましたので演歌が大好きで育っておりまして、うん、で北島さんの何の歌かな一番記憶にある風雪流れ旅がやっぱり一番記憶にあるんですけども、うん、でその後に一文字シリーズとかいろんな同じありましたね、うん、山川谷祭り、うんそうそう、今度ぜひともですね井戸とかね沼とかそういうちょっと曲作ってたらね、サブちゃんが作るとどんな感じするか。咲くっていう字はありますよ。あ、咲く、うん、ちょっとどう読むのかわからない、はい、難しい感じがあるんです。あ、なるほどね、はい、でやはり、うん、著名な先生方が書いてらっしゃいます。で私の生まれた尾道出身の新谷俊哉先生も北島さんの曲がきっかけで大ブレイクなさった。もう今飛ぶ鳥を落とす勢いの、うん、なんですけどお亡くなりになった。あ、そうなんですか。若いんですけどね。おいくつ？70ちょっとぐらいで。あ、それは若いです。うん、あの愛情たっぷりな厳しい先生でしたよ。最近亡くなった。去年か一昨年かもう1年は経ちますね、うんうんうん、やっぱり歌ってると、うん、下手くそとか言われるんですよ、はい、でもその下手くその一言がね、だからあったかいなお前頑張るよって言われてるような感じで、うんうんうん、とっても大好きな先生だったんですけども、うんうん、その先生もそうなんですが今回書かれた星野哲郎先生もそうです、うん、やはりね日本の美しい言葉をご存知、はい、そしてその時代の先生って旅行するのがお仕事だったそうです。あ、そうなんですか、うん、あ、まあ、いろいろ風景を見たり感じたりね。風景を見て感じないとその土地のことはわからない、うん、例えば尾道に生きて尾道水道が広かったなって言ったらめっちゃ笑われるじゃないですか、うんうんうん、そんなの今パソコンがあるからいろんなところを検索していろんな風景見れるけども、うんうんうん、その時の先生たちってやっぱりお酒を飲みながら現地の言葉を聞いたりっていうのはね、やっぱりね歌詞に出てると思うんです、うん、でその時に泊まり蓮先生じゃないですが、うん、はい、隣に座った女性が今日振られたのマスター飲ませてよもう少しって言った一言が、うん、飲ませてくださいもう少し、うん、今夜は帰れない帰りたくないって、うん、そんな歌詞につながっていくんです、はい、すごいと思いません？素晴らしいです。人間の思考って、うんうん、で今回お届けするのは探さないでくださいっていう歌なんですけども、はい、こちらも実話が元になってるそうです、うん、ある日会社に行ったら1枚だけ置き手紙探さないでください、うん、書き残してその女性は消えたそうです、はい、で後々聞いてみるといろんなドラマが背景にあって、うん、それが元になっての曲だというふうに私は聞いております、うん、はいはい、歌詞の内容は聞いていただければなと思います、うん、星野哲郎先生が作詞で作曲は原丈二さん、おお、はいはい、はい、北島三郎先生が書かれております、うんうん、本日はこちらをお届けいたします。探さないでください。一緒に死ぬのも愛が離れて
ケイズスタイル。このコーナーは瀬戸内ソウル許可局公認バンドザ・キング・オブ・プラネッツのボーカリスト私 MC ブサイクが注目のアーティストやライブイベントを肩の力を抜いてご紹介するコーナーでございます。このコーナーをお聞きいただければ一応知って十知ったかぶれるというビンゴエリアのミュージックシーンにおいて人気大沸騰のお時間になっております。それでは早速参りましょう。今週の特集はこちら、骨の髄まで聞かせてくれる異色の男女フォークデュオ骨ボーン特集。はい、本日からこのコーナーの特集では骨ボーンの特集をお送りしたいと思います。まずは超簡単なプロフィールから。ボーカルエミリーとギター川口の2名で構成の男女フォークデュオ、バンド名の骨ボーンはアルファベット表記です。HONEBONE でございます。東京高円寺で結成、2014年より2人組としての活動を開始します。アコースティックギターと歌のみのスタイルで、日本語にこだわった生々しい歌詞を歌うと評判を呼んでおります。老若男女が集うライブは笑いあり涙あり、ネガティブなのにスカッとすると常に高評価です。ギター漫談とも評されるエミリーの MC と顔面ギター川口のパフォーマンスは必見と。CD の方はですね、2015年10月に自らの本格性の骨組みとなる決定版スケルトンをリリース。タワーレコード、渋谷店にて2週連続インストアライブを行うなど異例のプッシュを受けます。2015年冬からエミリーがテレビ東京系ザ・カラオケバトルに出演。ここでテリー伊藤らタレント陣からもそのキャラクターや歌声を絶賛され、お茶の間に進出することで、さらに認知度を高めています。
2018年には笑福亭鶴瓶とフリーアナウンサーであります、上柳正彦さんが、司会を務めるお気に入りライブにも単独ゲスト出演、そして2018年から2019年にインディーズバンドとしては異例の単独冠番組骨の髄まで歌いますが NHKBS プレミアムで放送、放送後に番組名やバンド名がヤフートレンドワード入りするほどの騒ぎになりました。まあここまでで分かりやすく簡潔な言葉で片付けるのならば、すなわちブレイク寸前、爆発直前というわけでございます。まさに要チェック、骨ボーンの魅力は気持ちをストレートに表現した詩の世界観です。悲しみ、苦しみ、もがき、不安や後悔といったネガティブな感情も一切合切包み隠さず歌ってくれますが、暗いままで終わるのではなく、どこかに一筋の希望を感じさせてくれます。今日はその典型な一曲をお送りいたしましょう。骨ボーンで生きるの疲れた。できることなら音量大にしてじっくりお聴きください。それではまた、 MC ブサイクでございました。散々な目に遭わされて、散々な日々に追われてるんだ。生きるの疲れた。あの子もそう言った、あいつもそう言った、父も母も残念だがそう言ったんだ。生きるの疲れた、生きるの疲れた、生きるの疲れたんだ。だけど死ぬのは怖いから、生きてるわけです、悩んでるわけです、まだまだやることたくさんあるから、とりあえず今日を乗り切るわけです。寝れない日々を送ってるのは、寝てないせいで悩みが増えてるから。生きるの疲れた、あの子もそう言った、あいつもそう言った、皆さん口を揃えてお疲れ様です。生きるの疲れた、生きるの疲れた、生きるの疲れたんだ。だけど死ぬのは怖いから、生きてるわけです、もがいてるわけです、まだまだやることたくさん。人と話して人を妬んで、もう数えきれないほど疲れることばっか。生きるのつらいや、生きるのつらいや、でもまだ満足に生きられてないや。生きるのはどうだい、生きるのはどうだい。君も疲れてんな、あい、あい。生きるの疲れた、生きるの疲れた、生きるの疲れた、なんて毎日ぶつかる。ミュージックビンゴー、ミュージックビンゴー。佐藤清兵衛の鎮守の森のお祭り林ミニミニコーナーやってまいりました。こんにゃんねっちゅうは、実は9月29日県民文化センター福山で行われた親父バンドバトルに出場してきました。2曲やったんでございますけど、見事に賞は何も取れなかったんでございますけども、聞いていただきたいと思います。ライブの演奏でございます。ゴーゴービビンゴのキャスター高橋秀俊さんと私佐藤清兵衛、で、1曲目やってまいりました。ビートルズのヘルプ、日本語替え歌バージョン、助けてちょんまげおじさんを。こうしてあなたこうなった、今何しにここに来たのかがわからない。
よりずっとずっと若かった頃は誰の助けもいらなかった。でも今じゃそんな自分に自信持てなくなって誰考え変えてドアを開けなくちゃ。バンドばっかりが出場するこのコンテストの中で、この曲が終わりましたら会場は凍りついておりました。それにもめげず2曲目はでございますね、レディオビンゴのスタッフ長岡かなえちゃんも加えまして、2曲目やってみようじゃないかということで、生き物係の笑ってたいんだおじさんはということでございまして、かなえちゃんに、ボーカル頑張っていただいたんですが、彼女を誘うにあたって彼女は嫌がりました。親父バンドバトルでしょうと、えみたいな、いや、まあ、そこは一つよろしくということで、もう高橋さんと私で、土下座をしまして出て、いただいたとい う聞いていただきましょう。生き物係の笑ってたいんだセーベーズバージョン、どうぞ。賞も取れずに頑張ってきたわけでございますけども、当初予定していたバンドメンバーは一人が、その日が法事だというのを忘れてた、一人が腰が痛くなったという、もうおじさんらしい理由でどんどんバンドが崩壊しまして、ほとんどカラオケでやってまいりましたけども、楽しかったですね、またこういうのに参加してみたいなと思います。みんなも音楽やってね。佐藤清兵衛の鎮守の森のお祭り林ミニミニコーナーでした。ミュージックビンゴ、今夜も賑やかにまだまだ続いております。
このコーナーは君の部屋をライブハウスにするスタジオ生ライブのコーナーです。本日は9月の14日土曜日グランドソウルカフェガンズで行われましたアニソンナイトボリューム6、今回の大特集はルパンナイトと題しまして行われました。まあフロントに立つボーカリスト4名、谷口正春君、そして竹下ひかりさん、姫愛さん、安道みどりさんと、いろいろとですねこの特色のあるボーカリストが、それぞれ思いのある歌を歌っていただきました。それではですねまずトップバッター谷口正春さん、ご紹介しましょう。まあ、今回ガンダムの曲公式カバー曲として認められているという素晴らしい曲も織り交ぜながらのライブ、鈴木雅之さんの歌なども交えて歌っていただきました。それではお届けいたしましょう。谷口正治さんでトラストユーフォーエバー、そしてラブドラマティック。優しい心を隠して本当の自分見失いそうな日々、ぶつかることで深く結びつく友情を傷ついたことは無駄じゃなかったね。悲しみに暮れた時Love is all, love is all, love is all.
きまして竹下ひかりさんなんですけれども、まあ、あの彼女もですね、あの広島を中心に活動しているんですけれども、まあ、この日はですね、進撃の巨人であったりルパン三世、まあ、ちょっとこうスピンオフしたような曲を歌っていただきました。それではお届けいたしましょう。竹下ひかりさんでちゃんと言わなきゃ愛さない、そして美しき残酷な世界。願いは大
3組目は、姫アイスさんなんですけれども、まあ、彼女もあの広島で、頑張ってアニメのいろいろなイベント、今回はですね、広島市内でですね、独自のイベントも展開しますというご紹介していただきましたけどね。はい、それでは2曲ご紹介したいと思います。 This Game、 そして Crazy in Love。
はい、2週にわたってお届けするこのアニソンナイトの模様なんですけれども、最後はですね、安道みどりさん、彼女はですね福山在住で、まあボーカルの先生もしながらですね、ローズエンジェルではバリトンサックス、そして歌なども披露していただいております。それではもうこれちょっと懐かしすぎる曲なんですけれどもね、ゴーストスイーパー三上から主題曲のゴーストスイーパー、そしてですねルパン三世カリオストロの城より炎の宝物、2曲続けてどうぞ。
バラの町福山にライブミュージックスポットオープン。グランドソウルカフェ、ガンズ、バンドライブからパーティーまで大型ホールでやってみませんか。あなたのサウンドをお待ちしています。グランドソウルカフェガンズ、電話 084-927-0071。 ライブインフォメーション and ファックス、読む読む、レッツイエッ。10月20日日曜日、グランドソウルカフェガンズでライブを行う三船優子さん、そして堀越明さんでパッソオスティナート。はい、ライブインフォメーションのコーナーやってまいりました。それではまずジュンちゃん行きましょう。はい、10月は私3連チャンで歌わせていただきます、うん、珍しいよね。いやいやいや、10月の12日黄色いに旗って書いて、うん、大旗木旗神社で歌わせていただきます。秋祭り、はい、平田自治会の皆様に、うん、平田自治会でそれなな 何市松永町、うん、松永町なんですけども、こちらにお邪魔いたします。大体に8時45分ぐらいから3曲歌わせていただいて、ね、うん、翌日は安浦に行ってまいります。こちらはゲストで3曲、うん、で10月の14日は駅前のテアトルシェルネしまなみ交流館で歌わせていただきます、はい、それはあの2曲
ボン歌謡教室ですか。あ、終わりましたね。はい、松畑先生の、はい、発表会でございます。21年ぶりの発表会。はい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 、そちらで、すごいよね。うん、21年ぶりに、なんでまた21年ぶりに。わかんないんですけどね。ちょっと先生、はい、やる気が出たみたいな。なんかスイッチが入った。ちょっと待って。21年前からに出た人もいるのかな。いるんです。それはパンチが効いてますね。ね、すごい優しい先生なんですよ、うん、女性の先生なんですけど、うんうん、はい、声を荒げたのを見たことがございません。大体カラオケの先生って男性の方が多いですけれども、男性多くて、そしてピリッとした方が多いんですけど、うん、その中で女性っていうのはすごいですね、うん、大好きな先生なんで、一、ね、人でも多くの方に来ていただく、うん、120番です。大体3時くらいかな。そうなん、通行ラス、大体2コーラスですよね、うん、多分でもフルの2曲歌わせて。あ、いいじゃないですか。それも私高校生の時に歌っていろんな大会に出ておりました、はい、ひまわりという曲を久しぶり、何十年ぶりに歌わせていただく、はい、それは21年前じゃないですよね。21年前以上前ですね。まあ、いろいろあります。ということで、あとは10月の19日健次郎さんいらっしゃいます、うん、いますよ、はい、二部構成です。土曜日です、うん、お昼が2時から夜が17時から。こちらワンドリンクと CD とパンがつきます、うん、で駐車場がちょっと狭いので、うん、よそに何軒かお借りするように、うん、なるほどね、はい、お願いしておりますので、うん、あのご心配なくお問い合わせいただければと思います、はい、よろしくお願いいたします、はい、お願いします。そして MC ブサイクさんは、はい、この放送の翌日、明日11日金曜日はですね、グランドソウルカフェガンディにおきまして、瀬戸内ソウル許可局公認バンド、ご存知ザ・キング・プラネッツの公開練習会がございます。22時からやっておりますので、もしよかったら遊びに来てやってください。よろしくお願いいたします。はい、お願いいたします。そしてグランドソウルカフェガンディにおきましては10月の12日ジャズセッションなんですが、今回はですねトランペッター唐口和幸さん、のライブを交えながらアフターセッションもできると、だからもうライブ&ジャズセッションという形になっておりますので、これちょっとお得だと思うので来ていただきたいと思います、うん、そして、10月13日はですね、堀ちゃん、まあ、全然わかんないと思いますけど、ね、もう今固有名詞でいきなり堀ちゃんって言われても何なの、ルピナスボンバー主催によりますライブがあります、うん、そして10月の15日はもう最近では矢沢永吉さんのバックでパーカッションやったり、うん、ユーミンのバックでパーカッションとかサックスを吹いてる伊勢健二さん、うん、来福されまして、年に1回のライブ、ドラムが長谷君、うん、そしてですねベースが柴田健吾君、そしてですねギターが道博先生と、はい、まあ、ギターの先生としては非常に有名な先生なので、うん、もうピクッとされてる方多いと思いますけどもね、うん、ライブでございます。そして10月の19日は TR ドンキ、秋の金時祭り、何色だろう、何色かな今回。今日はですねその TR ドンキ の徳永さんから、はい、あのメッセージが来まして、うん、もう来年の3月の金時祭りの予約が早いです。それサブタイトルでつけた方がいいんじゃないの、ね、もう半年以上、半年か、うん、半年ぐらいですか、うん、早いです予約が。ね、でもね、やる気のある方々ってそんなもんよ。いやまあ素晴らしいなと思います。取られたくないもんその日、まあね、金時の仕込みもあるし、そうなんです。この19日も結構問い合わせが今ねあったりとかしてたんですよ、うん、やっぱりいち早く半年前のもう2月にはこの金時祭が抑えられてましたからね、うんうん、はい、そして10月の20日がですね、先ほど曲も流しましたけれども、ピアニストの三船優子さん、そしてドラムの堀越明さんの、オブセッション、こちらのライブ、そして10月の23日はですねギャラクシーやラテンバンド、はい、高橋下太郎さんベーシストによりますリーダーによりますライブ、そして10月の24日はベッチトリオのライブ、そして10月の26日は三振ナイト、野球じゃないですよ、うん、ジャミ戦ですね、うん、はい、三振ナイトということでウリズン、そして鈴見草出演します、はい、そして私事で申し訳ないんですけど10月の27日はカンナビ文化ホールで大正コントのバックバンド、バックバンドといっても僕一人ですからね、うん、1対50とかのおばさまたちと一緒に、素敵よ、いや素敵ですよ、で、まあ、2曲ずつ演奏して大体ね40系、ぐらいあるんですけれども、うん、あの衣装が1曲ずつ変わるようなチームがあって、ね、もうみんなハツハツとしてあの演奏してるよね、すごいなと思いますよ、もうね、あの覚えるということがやっぱり脳に、脳にね、あの
指を押しながら、ね、弦を弾きながらって両手でするってね、なかなか難しいんですよ。難しいことなんですよこれね、それはわかります。したことあるもん。全然ゆっくりしかできなかったけど、うんうん、おばあちゃんめっちゃ早くできてましたもん。対処法案外難しいんですよ。難しいで、ちゃんと押さないと音が出ない。そうそうそう、あのね、僕うちの近所のおばあちゃんが、うん、僕のおしめを変えたぐらいのおばあちゃんが、うん、その日出演されました。すごい。じゃあ僕と共演です、ね、そういうことすごい。ちょっとドキドキしてるね、ちょっと楽しみです、はい、そこには一応ね、あのお客様としてですね、アコギ番長かやもと呼んでますからね。毎年呼んでます。あの勉強に行かなきゃ。何のコメントも差し入れもなく書いてますからね。ぜひとも、何ですか、とんどまんじゅうを差し入れていただきたいなと思います。まあ、ごめんなさい。そんな感じでですね、番組進めてまいりました。この番組はガンズミュージックエンターテインメントの提供でお届けいたしました。それでは最後皆さんご一緒に、せーの。バイバーイ。